それで宇宙の運命が決まってしまうというのか。許しがたい事態に。失礼。孫悟空。どなたですか。無礼は承知の上、お許しください。孫悟空、私は貴殿に話がある。見えない、見たいよ。我が名は勇ましく美しい第11宇宙プライドトルーパーズのリーダー、自由の戦士トッポ孫悟空よ。私と戦え。邪心を持ち我に相対するならば、我が拳が貴殿を滅ぼしてくれる。いいぞ、さっきのやつじゃ物足りなかったんだ。我が心にある望みは悪即善なり。オラが悪か、面白い。突如悟空に挑戦してきた第11宇宙の戦士トッポ、果たして悟空は勝てるのだろうか。